はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。柳様、モモティ様、オニオヘ様、ご支援ありがとうございました。何度も何度もご支援いただき誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動資金にさせていただきたいと思います。北村様、松戸市内ポスティングボランティアお申し出ありがとうございます。なるべく早くチラシを送らせていただきたいと思います。松戸駅で昨日、党の知名度上げるため、政治活動してまいりました。松戸駅、こっちは何口なんだろう、北口かな。まあ大きなデッキがありまして、声かけてくださったツイッターのフォロワーの女性さん、ありがとうございました。あとですね、だよね、球場はなくさないとねって話しかけてこられた70代男性、最初私安倍がかなって思って警戒してたんですけれども、パソコン駆使して Facebook やられてるそうで 11% しかいないエリート高齢者さんだったようであります。11%、65歳以上でパソコン駆使して、まあ動画見たり SNS できたりするのが 11%、70代だったな、60代じゃないな、ですんで、まあその70歳以上でパソコン駆使して、いろいろできる人って 11% より少ないんじゃないでしょうか。左翼と議論は無駄、奴ら人格攻撃ばっかり、よーく分かっていらっしゃる。 Facebook でもですね、ちょっと救助いらねえとか、そういうこと書き込むとですね、炎上すんだって。左翼どもが次から次へと湧いてきてギャオギャオ脱がすんだって。人格攻撃ばっかりね。奴らとは使ってる言語が違うんで分かり合いません。特にネット上では全然分かり合いません。奴らの言ってることはタガログ語ぐらい分かんないです。向こうもこっちの言ってること全然分かんないと思います。話し合いは無駄です。支部長閣議は担当地区で、知名度上げ政治活動よろしくです。上りを持っていかなくても手軽に政治活動できるようにタスキ、日本改革党のタスキ、注文しましたんで、届き次第、各支部長送りますんでよろしくです。国論連総会、ニューヨーク、ついでに日英首脳会談開催、初ですね。イギリスの、首相、女性に、変わりましたんで、名前ど忘れしちゃいましたけれども。日英防衛協力協定、だってネットの話、アメリカだけじゃ不安だからこれはありがたい。珍しくキッシー働いてるじゃん。具体的に話しつけたのは安倍さんだけどな。過去の日英同盟もアメリカの横やりで解散しただけで喧嘩別れしたわけじゃない。日英同盟してました戦前でですね、イギリスからですね戦艦売ってもらって金剛って言うんですけど、長らくね、使ってたんですよ。大東亜戦争でも金剛活躍しておりました。快速中型戦艦だったっけかな、忘れちゃったんですけれども、まあ仲良かったんですよ。島国同士、皇室と王家がある、長い伝統がある、あとですね、イギリスは名誉革命、やらがして、政権分離、つまり王室と議会の権力分離に成功してる、日本は鎌倉幕府で政権分離に成功、という似てる点がすごくありましたんでね。あとアイルランド併合とか、まあ、日本は琉球王国併合とかね。北海道も蝦夷地つって外国扱いでしたんで、それも併合しております。今では北海道独立なんて言うやつはいないですけど、沖縄には多少いますけれどもね。英国の外交優先度1位がアメリカ、次が日本だそうで。まあ GDP 的にもそうなのかな。本当かどうかわかんないですけれども、2017年8月30日、安倍総理、メイ首相、テリーザ・メイって言ったかな、首脳会談後に日米安保協定締結を発表、まあ共同記者会見なんかやってね、北朝鮮への働きかけを促し、北朝鮮への圧力を高める上で中国の役割が重要との認識も共有、これ安倍総理が言った、今回は中国の脅威に対抗するため、断言
してます。名指ししてます。コロナと制裁で弱った北朝鮮は、すでに眼中内容で、まあ、中国名指しですね。今回の協定がどういう内容か、まだ発表されておりませんけれども、目にしてない。こういうのこそ、しっかり報道しろよな。別に秘密になってるわけじゃないんでしょ。しっかりしろよ。時事通信、共同通信。売国ばっかり一生懸命やってねえでさ。噂の第5世代戦闘機、日英共同開発に関する取り決めも含まれているんでは。ロシア・ウクライナ戦争ね、でですね、こういう議論が巻き起こっております。1機100億円の戦闘機よりも、まあ、F-35、105億円とか言ってたかな。よりも、10万円のドローン、10万機の方が強くね。10万円のドローン10万機で100億円。議論が沸き起こっておりました。10万機のドローンの操縦どうすんのかな、思いましたけれども、AI でですね、特定波長の電波を出してない、動くものは攻撃するようにプログラミングしとけば可能かもしんないな。なんかターミネーターのスカイネットみたいになってきましたけれども、電波発生装置がいかれたら攻撃されちゃいますけれども、まあだからといって、それじゃあいくつも電波発生装置、持てばいいのかなんつって、戦車に5つぐらい積んでですね、でもダメだよ。電源を同じ場所に、繋いでたら、電源いかれたら全部ダメになっちゃうからね。実質に日英同盟復活で、安倍側と五毛が発狂してました。掲示板で、嫌なんでしょうね。五毛は中共の代弁者なんで、まあ中国の脅威に、対抗するため、当然なんですけれども、安倍側はまあ外観誘致しにくくなるから発狂してんでしょうね。あいつら無抵抗で、安倍側でもね、無抵抗で日本人は黙って、人民軍に殺されてるっていうのを、言いたい連中ですからね。人民軍に上陸されたら安倍側もただじゃ済まないのに、バカな連中です。安倍側どころか安倍側どもの子供も孫もひどい目あるのに、バカな連中です。ウイグル、チベットの、惨憺たる状況、見ろっつうの。適合したっつったら、連れてかれて殺されて、肝臓だの、腎臓だの、心臓を抜かれる、ウイグルの、人らの悲惨さ、見ろっつう。安倍川だけじゃなくて、安倍川の子や孫も、そういう目あんだからな、バカ者どもが、外観誘致主義者が。って思うんですけれども、2021年度 NHK 決算が発表されておりました。 NHK の総資産は我が目を疑っちゃったんですけれども、私ね、1兆2720億円なんだそれっていうね、ラトビアやエストニアの国家予算とほぼ同額です。なんだそれ。ラトビアとエストニアってそんな小国ってイメージもないですよね。さらには、給与1114億円、プラス各種手当、退職金など合わせると、人件費として1631億円、全職員数1万175人で割るとですね、NHK の職員の平均収入は1602万円。ちょっと前の数字、数年前の数字では、これが1780万円、だったんですけれども、なんかうまく隠して数字ごまかしてんのかな、NHK な。これにはですね、住宅ローンの支払い肩代わり分とですね、番組制作費ちょろまかし分、芸能事務所からの賄賂含みません。公共放送名乗りながらですね、公務員じゃないので、いくら賄賂もらってもですね、収賄罪で裁けないんだよな。リベートっていう形でね、都合いい時だけ公共ぶって、公ぶって、都合いい時だけうちは民間ですって言うっていうですね、そういう NHK でありますね。NHK 2030年までにネット課金を正当化したいって資料を一生懸命作ってて、その資料私の手元にも来たんですけれども、早速動き出したようで、古文の NHK の古文の総務省がデギレースの有識者会議したそうであります。 NHK のインターネット事業を本来業務として認めるかどうかの議論を始めたで、報道されておりました。ネットの反応です。海外の人は無料で見放題だよね。ネットで見るとすればそうだよね。世界中から徴収するの？そら儲かるわ。世界中のスマホ持ってる人から徴収する機会を
狂ってるね。何を勝手に話し進めとんじゃボケ。議論の余地ないだろ。普通にスクランブル化すればいいだけ。ネット環境を整備したのは NHK じゃない。有識者とかぼやかず氏名を公表しろ。NHK を見たくないという権利を侵害してないか。ログインして有料で見られるようにしろ。そうだね。あのネットこそそういうの可能ですよね。アカウントと、パスワードでログインして、ログインしないと見れない。D アニメやアマプラと同様にね。自由契約なら好きにしていいよ。まあそうしてくれたら好きにしろってことですね。NHK と接続できないプロバイダーが望まれる。スマホで熱心に視聴。どこにいるんだそんなやつ。スマートフォンなどで積極的放送を見る人については、負担を議論していく必要があるとの意見が有識者から出た。ほらね、出来です。最初から結論決まってんですよね。多分有識者会議ではこの資料を使ったんでしょうね。こういうなんですけど異論はありませんか。この有識者どももですね、自分の子や孫が受信料に苦しむのにバカな連中だな本当に。今だけ俺だけとしか考えらんない薄い脳みそ持ってんだな。まあようやくなんですけど、知る権利を保障する社会基盤として民主主義を支えてきた NHK がこのままではネットに負けてなくなるので、2030年までにネット課金を正当化したいっていうのが書いてあります。まあここまではズバッとは書いてませんけれどもね。スクランブルデモは絶対放送しないくせに知る権利を保障って全然笑えない。民主主義を支えるどころか歪めてる。この資料はですね、老舗まとめサイト保守速報さんに取り上げていただきました。そこでの反応、払わない自由は、全国民から強制徴収かよ。 NHK には民主主義のかけらもない。ネットに駆逐される程度ならなくなってしまっても問題ない。ネットに食われてるのは不要な証拠などなど。ネットに食われてなくなるんだったら、その程度のことって、その程度の、存在ってことですよね。現に私も20年近く NHK 見てませんけど、テレビないからね。目にするのは、まあ、食堂とか病院の待合室ぐらいですね。ネットは通信であって、放送じゃない。日本放送協会 NHK がネット投稿しようとするんだっつうのね。お門違いです。NHK が2030年までにネット課金を始めたいなら、その前に潰さないといけないですね。というわけで10月2日渋谷でスクランブルデモやります。これはイコール解体です。解体しろって言ってもらうと、沿道にはですね NHK 大好きな高齢者さんも多くいらっしゃいますんで、その人らあの反感買わないように少しオブラートします。何百人集まろうともテレビ新聞はどこも報道しません。ことを参加者としてあちこちに書き込んでください。俺も参加したけどテレビでやんねよと。歴史の証人になってください。よろしくお願いいたします。デモの詳細は動画説明欄もっと見るをクリックして、ご覧になってください。変更報道で右に出るものないフジテレビ、10人ぐらいでやってて数十人ぐらいしか聞いてない国葬反対ハチ公前凱旋を多くの人が集まっていますなどと嘘放送をいたしました。まあここら辺がその風景らしいんですけど、防衛省前で太鼓叩いて嫌がらせやってるエセ坊主の姿も見えますね。まあ安倍が総力戦、安倍側も全力、世間全然いねえじゃん、高齢者ばっか、という反応でした。ネットの反応です。高齢者ばっか、平日の午後2時って暇なんか、いい加減しつこくてうざい、世論強まってない。まあね、平日の午後2時、普通の人仕事してんだろっていう声もありましたけれども、彼らにとってはこれがお仕事なんで、世論強まってない。通行人も人数に含めてんだろ。まるで病院の待合室か、ゲートボール場のようだ。高齢者ばっかってことかな。高齢者の暇つぶしを一大事のように報道すんな。通行人がドン引きしてて草。ギャルはどこ行った？いたな、選挙ギャルって。ナウでヤングな選挙ギャル。首が、シワシワみたいな。宗教に寛容されるより、こいつらに話しかけるのが嫌。
ハチ公前ってこんなに人少なかったっけな、この人らに関わりたくなくて下げて通ってんでしょうかね、一般通行人ね。フジテレビはですね、人がたくさんって嘘放送すんなよ嘘つき、それともね、10人以上はみんなたくさんたくさんなのか、最後に安倍が治め、に向けてですね、連日精が出るな安倍側の連中な、27日の国葬反対国会前集会が安倍が治め、になりますけれども、それ終わったら生きがいなくしてボケまくるんじゃないか、心配しておりますね。皆さんいい年ですしね、自分ら勇者で安倍総理が魔王設定で世直しごっこだったんで、安倍さんの喪失でごっこはめでたく大断、お芝居はこれにて終了と、27日国葬反対集会、せいぜい頑張ってください。予報だと昼から雨みたいですけどね、風邪ひかないようにね。まあ予報は変わりますから、今は雨の予報昼から出てますけど、大雨になるかもしれないし、雷雨になるかもしれないし、台風来るかもしれないですね。皆さんお年なんでお体にお気をつけください。というわけで、10月2日デモにご参加ください。より多くの方々に集まってもらって、こんなに集まってんのにどこも報道しねえよテレビって言いたいんです私は。まあそれが目的じゃないですけれども、メール党員さんも大募集であります。毎日届く読むだけで賢くなるメールを月額990円、1日約30円でお買い上げいただき、日本改革党をご支援ください。よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。